三坂山地は、山梨県南部、甲府盆地と富士山北六及び、桂川流域との間に東西に伸びる山地。東から、高川山、三津峠、三坂山、黒岳、瀬戸ヶ岳等の山がある。三坂山近くに、三坂峠があり、甲府盆地と富士五湖がある、群内地方を結ぶ。北東の笹子峠で、奥秩父三海の大菩薩連邦の山系に、 接続する。西は、藤川近くに達し、南西は、元栖湖付近で、天使山地に連なる。新生代新大山地中心よの三坂層の大石岩類とそれを貫く、花崗岩で形成されている。富士五湖周辺の南側の南鶴郡富士川口小町側の主要な三人域は、富士箱根伊豆国立公園の特別地域の指定を受けている。 三坂山地最西端にあたる大畑山と崖岳付近の山陵地域を呼び山腹の大地に水をたたえた四尾連湖とその周辺は四尾連湖県立自然公園の指定を受けている甲府盆地と富士山北陸との間の東西に伸びる山域笛吹市の黒岳の北側の斜面にはカム三坂スキー場がある三坂山地の地形図三坂山地の 主な山を東からの順で以下に示す。最高峰は標高1793メートルの黒岳。天守山地の龍が竹から望む三坂山地。3名表示した主要な山の両線は、南側の藤川口湖町と北側の甲府市及び、笛吹市との境界、宇多川広重、富士36景界の五坂市山域の主な峠を以下に示す。 東と北東の3域は、相模川水系の桂川などの支流の源流となる山で太平洋側の駿河湾へ流れる。西側と北西側の3域は、富士川水系の笛吹川などの支流の源流となる山で太平洋側の駿河湾へ流れる。南側の3域は、本洲湖、小人湖、聖湖、川口湖へ流れる河川の源流となる山である。 東海自然歩道から望む西湖の北側にある鬼が竹山域の東側を国道137号が縦断し、三坂山の西側で三坂トンネルが貫通し、その東側に国道137号の旧道の山梨県道708号、富士川口湖笛吹線が通り三坂山の東で旧三坂トンネルが貫通する。山域の中央付近を 山梨県道36号笛吹市川三里線が、縦断し、鳥坂峠の東側で新鳥坂トンネルが貫通し、大石峠の東側で若彦トンネルが貫通する。山域の西側を国道358号が縦断し、上ば口峠近くの西側で上ば口トンネルが貫通し、三方分山の東側で小人湖トンネルが貫通する。南側の足和田山のお根ずいに、 東海自然歩道が通る。三行きの南六に国道139号が通る。三行きの南東六に中央自動車道富士吉田線と富士急行の富士急行線が通る。三行き二六に東海旅客鉄道の見延線が通る。ありがとうございます。